寄り添っているのは親子です。2004年のインド洋大津波で行方不明となった少女が10年ぶりに家族と再会し、地元インドネシアのメディアは奇跡と大きく報じました。奇跡の物語にはまだ続きがありました。一緒に津波に流され行方がわからなかった少女の兄も両親との再会を果たしました。10年ぶりに家族との再会を果たしたアリーフ・プラタマ・ランクティさんです。死者行方不明者22万人以上を出した2004年のインド洋大津波で行方不明になっていました。当時7歳だったアリーフさんは津波に流され、ふるさとから700キロ離れた町で路上生活を続けていました。Katakanlah ibu sedih ya, tetapi di balik itu ibu juga bersyukur pada Allah. アリーフさんと家族の再会、そのきっかけは奇跡の発端もまさに奇跡でした。14歳のラウダトゥル・ジャナさん、アリーフさんの妹です。ジャナさんも津波に流されて行方不明となっていましたが、10年ぶりに家族と再会。このニュースはインドネシアで奇跡だと大きく報じられました。その際、行方不明になったままの兄の存在も伝えられました。当時4歳だったジャナさんはアリーフさんと一緒に津波で流され、木の板に乗っておよそ130キロ離れたバニャック島に漂着。この直後、兄弟は離れ離れになり、ジャナさんは漁師の家庭で育てられてきました。このニュースを見た西スマトラ州のパヤクンブという町の女性が、近所の路上で生活している男性の顔がジャナさんの家族と似ていることに気づき、家族に連絡を取ったということです。アリーフさんは当時の記憶の多くを失ってしまいましたが、家族の顔だけははっきりと覚えていたということです。Walaupun bagaimana kondisi dia sekarang pun, dia tetap anak ibu. Itulah ibu akan berusaha semaksimal mungkin untuk memperhatikan dia kembali seperti semula.